んだな。守備よく勝てても金は返ってこない。徒労に終わる。あいつらもそれが分かっているから逃げ切れると踏んで愛の逃避をしゃれ込んだわけだ。くそったれ、泣き寝入りするしかねえんだよ。泣き寝入り、バカを言うな。俺のモットーは1000倍返すだ。そういうの整えてこいって言うから、どこに行くのかと思ったら、なんだって多くの棍棒亭なんかに。マルタ、お前はバカだが無駄じゃない。優秀な戦士だ。何の話だよ。お前も、俺には俺の役割ってものがある。つまり、頭を使うのは俺に任せておけって話だよ。シーカー諸君、ここにいる全員に言いなさい。俺たちブルービヨンドのメンバーであるロイドとタニアがパーティー資金を横領し逃亡した。この2人を見つけ出し生け捕りにしてもらいたい。成功報酬は200万フィルだぞ。お前ら、こいつらにバラすなんてどういうつもりだ。2人を発見できたら俺たちが自分の前だ。大っぴらに頼まなければ誰が探しているやつかわからないんだよ。探すって誰よ。後でわかる。引き受けてくれるやつはいないか。その依頼、俺らライトニングマイトが引き受けた。ドルフ、生け捕りで本当に200万もらえるんだ。その場で払うと約束しよう。逃亡先がわかるか。いや、それはわからない。だがテートの昨夜、門が閉まる直前、おそらく